どのような困難乗り越えていくことができるのだ。全てを無にするアテナエクスクラメーションといえども止めてみせる。俺たちのコスモが今最大限まで高まる。メディアチェンダイヤモンドダスト登山昇竜派ペガサス流星剣。アテナエクスクラメーションの威力が天に昇ってゆく。